もはや誰が誰だかわからない。食べます。ポギポギって折って食べるチューペット的な。戦場では少年用だ。ライブではそうなります。I just be my It's been a ride. I guess I had to go to that place to get to this one. Now some of you might still be in that place. If you're trying to get out, just follow me. I'll get you there. You can try and read my lyrics off of this paper before I lay 'em, but you won't take the sting out these words before I say 'em. Cause ain't no way I'm gonna let you stop me from causing mayhem. When I say I'm gonna do something, I do it. I don't give a damn what you think. I'm doing this for me. So fuck the world, feed it beans. It's gassed up, everything's just stopping me. I'ma be what I set out to be, without a doubt, undoubtedly. And all those who look down on me, I'm tearing down your balcony. No ifs, ands, or buts, don't try to ask him why or how can he. From Infinite down to the last relapse album, he's still shitting. Whether he's on salary, paid hourly, until he bows out or he shits his bowels out of him. Whichever comes first, for better or worse. He's married to the game, like a fuck you for Christmas. His gift is a curse. Forget the earth, he's got the urge to pull his dick from the dirt and fuck the whole universe. I'm not afraid to take a stand, take a stand. Everybody, come take my hand, come take my hand. We'll walk this road together through the storm, whatever weather, cold or warm. Just letting you know that you're not alone. Holla if you feel like you've been down the same road. ロベルタがいるけど、リアルロベルタですよ。大丈夫？怖っ。ロベルタっていうか SF かなんですか？ちょっと24人だからなんか SF っぽいな。多分こう行かないと多分みんな登るよ。ついていけば大丈夫だよ。ちょっとみんなの後ついていきましょう。いや僕カメラなんで一番後ろ行きますから。はい。皆さん撮ります。もう撃たれてきてないか。もう撃ってきてる。行軍山岳行軍。これ体パッパッ。いつも平面のフィールドしか行ってねえからな。これはやばい。
あ、今人がいるとこ？いるってこと？あ、オッケー。僕もすぐ目の前に。取り切る。いった。お、マジか。お、いったです。相手のメディックを練習することができるわけです。同時にこっちのメディックも相手に連れてこれることになります。なんで、必ずメディックを守りながらしかないと、復活ができなくなって、敵に連れてかないと敵のマーカー前でさ、同士打ちはヒットでしょ。憎き赤をスパイだ。どうすか。探し早いな。もう来てる。おい、セミは飛んでいいですよ。セミは飛んでいいですよ。あれ、ミキさんどこ？いた？父さん、どこだろう？ミリックの場所がわからないです。ミリックの場所がこんな後ろにいないから。メリック！左の方に行ったって言ってたんですけど、行こうか。はい。メリー。はい。はい。オッケーです。はい。メリックの場所が分かりにくくてしょうがない。ありがとうございます。メリックすいません。どこ行った？あれ？あれですかね。メリック。あれ？メリック。ありがとうございます。ありがとうございます。はいはいはい。メリック。上からの打ち下ろしがひどいですね。なかなかおホルがそこです嫌ですナイス
げえなあれ。あれ連れてこなきゃいけないんだな。あれ連れてこないといけないですよね、多分。エラ弁しないとダメですよね。でもいますよね、赤打ってきてますよ。あ、ごめんなさい。いけるかな、いけるかな。はい、帰ろう。来いよ、来いよ。はい。よかった、マジで。メリー。あ、いった。どうしようかな。よし。メリックがわからない。メリックを風を落として、ここ死守だ。ここを守れ。おいで。通ります。はい、どうぞ。あ、メリック。どの下にいるって。カオス状態なの。ナイスキル。いった。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。すみません、ヒットです。ありがとうございます。ここやばい。あ、行きましょう。こっちです。どこ行った？します。コードネーム決めたい。ライジンさんだから。コードネームライジン。ヤンミーさん。PJ さん。じゃあまあ今日 PJ 一人しかいらっしゃらないから PJ でも。動画です。動画です。動画です。すいません、動画です。紛らわしいですけど動画です。29日と同じポーズ。ノリが良すぎる。お子さんもじゃあ3人でこう。親父が一緒だろ。ありがとうございます。今日マース様が見てるできねえじゃないか。マース様が見てる。弛緩して。今日まだ気が低いからパンも当たってないけど。全然こうね、助かりました。ちょっとじゃあ後方下がって一旦様子見ましょうね。でもね、絶対ね、向こうの方が多い。この排水に。向こう行く人の方が多い。こっちが少ない。絶対こっちが少ない。こっちだな。よいしょ。
あ、本当だ。すごい機動力。前方いる。こっちから撃たれる。それ気をつけない。見えない。遠くのウィールらしいんで注意してください。ちょっとキャットオークも一緒に見てもらっていいですか。キャットオークの上、おお、びっくりした。ビビった大丈夫、どんな感じですか。今3人やったんですけど、はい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 。そしたら2人、違うキャットオークの真ん中から、はい、キャットオークの上いますよ。上ですか、上にはない、下ですか。下か。こっち側からはい。3組3人。はい。正面青い缶の上に、缶の裏にして。缶の裏してクリア。正面今んとこ敵なし。お、ヒット。敵にミニガンがいるらしい。黄色にミニガンがいるらしいので気をつけましょうっていう。バーっていうのがいるらしいんで気をつけましょう。玉切りを待つしかないです。本当ですよ。ミニガン対策しましょうね。ミニガンどうやってこれミニガン対策。4方から縦人柱。ヘッダ俺一個に撃たない。痛いだけ12時集合。いや実際に終わると12時なんだよこれ。ぴったり終わると。もう来てる。ロスサイトつけてなかった。もう来てる。ちょっとハートにの。何か家方面、そっち行ってる。本当だ、もういっぱい行ってる。ちょっとずつ進むしかないですね。軽重点だな。しかない。前の人が進んでくんないとな。は？やめろおいやめろ。来た。マジで可能性ありますよ。ミニガンの音がする。いや音だけかもしれないですよ。やめろ。この音はまずい。この音はいかんでしょ。この音はいかんでしょ。了解。さあバリケードはとりあえず発射しかない。 OK。 4秒。じゃあこれそうですか。今これそうですか。今のうちあそこまで。緊張しまくって屁が出る。10分
分半ですね。左どうだろう。25番の建物、味方が取り付いてる。本当に23のに2回1人こっち見てるっぽい。かなり多くなんだけど。11番張り付くか。左右から撃たれてます。銀色の壁じゃなくて板のやついけるかな。行くしかないか。5分だもんね。はい、お願いします。うわ飛んできた。見えなかったけど、どこだ。なんか緑の壁のどっかだったな。真ん中か。あ、本当だ、いた。右からかけて2番目かな。うお、ヒット。当たった。ヒットです。I just feel my wings, I just feel my shine. 空に Where's the light? 散れたい夢だって最初から分かってた。昔な風に何度傷ついても太陽に手を伸ばす指先のレゾナンス、瞬きの間も感じたくて、根拠なんていつも後付けだよ。大人ぶった予防線飛び越えて今 Right way 踏み出した空に走ってく光、一番先へ目覚めるスピードで破れそうな頃を連れていくんだ。もっと強い可能性になれ Rise to my feet。お、そうだな。本当だ。めっちゃ適当に書いたのこれ。しかもなんでさ、近隣の皆様に伝える必要があるの。俺の職場なんだけどな、すげえきついんだ。でもいいお客さんがいっぱいいるからな。